久々のゼロ円探偵やっぱちょっと激しいですね、うん、ちょっとこの感じ忘れてたね、もっと走ってきたね、やってましたね。え？ああ、いややっぱり、いや、あの車の中で、はいはいはい、ちょっと始めて、なんかまあちょっとあの女性が舐めてる感じ、はいはいはい、で、助手席から運転席に通して男性の上に乗って、ちょっと始まった感じがあって、はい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 、あ、これもう最後までやるのかなと思って、そしたらある程度やめて、はい、あ、もう出るのかなと思ったら外に出て、今度は外？外。え、外って言ってももうな。いや、で、何もないじゃないですか、壁も何も。いや、びっくりしたよ。あの、その、車の後ろに行って、立ち、始めて。すごい、すごいことやるなと思って。やば。で、なんか、ある人しきりやって、はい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 、はい。最高だったよ、みたいな感じに女性が抱きついて。で、男性が、なんか、助手席に女性をエスコートして乗せたんで、もう出るかなと思って戻ってきたって感じよ。やばいっすね。もうじゃあ、出ますね。出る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 。ちょっと異常ですよ。こんなことを準備しましょう。じゃあ、まもなく出ると思うんで。いや、すごい。わざわざ車発進してね。はいはいはい。ちょっともう盛り上がっちゃったから、どっかいいとこないのみたいな。もうここで止まってやっちゃう。いや、レッドスターこれなんでかわかりますか？何？メロンパンツ。あ、出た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 。じゃあ、下手したら東京方面に戻りますかね。ああ、可能性あるね。まあ。ことは済ましてるもんね。やっぱ久々のゼロ円探偵やっぱちょっと激しいですね。ちょっとこの感じ忘れてたね。はい、こんなあからさまなことするってなかなかないもんね。いや本当ですね。やっぱちょっと質が違うね、ゼロ円探偵は、はい。普通の調査とはまたちょっと一味も二味も違いますね。全然違う。さらに今回そこにメロンパン乗っかってるから。またメロンパン買っちゃうんじゃないのこれ。バイアグラみたいになってるじゃん。本当ですね。でもさ、でもね、ちょっとここは気をつけて追いかけたいけど。川崎方面か木更津か。どっちも行けるっちゃ行けるんだね。ああ、なるほど。そうか、だからこれで戻る。東京の方に戻る可能性もあると。ああああああ確かに誰も見てない。死角ですもん。うん、確かにね。で、上から見てたでしょ。はいはいはい。まあ対象者が3階にいて、4階から見てたけど、うん、5階とかからも見えるっちゃ見えるけど、今が木更津だ。あ、まだ帰らない。ああ行く。うん。こっからですね。はあ、周りの人もなんか見てる人いたけど、海見てるもんね。まさか、うん、そんなとこでやってると思ってないから。確かに盲点。いや、これちょっとまだ一波乱ありそうな予感ですね。あるでしょう。ちょっとこれは気を引き締めていかんとね。はい、ちょっと引き締めましょう。はい。いや、レッドスター、だいぶ暗いです。いや、だいぶですよ。はい。これは暗いね。
思ったより走ってきたね。はい。だいぶ千葉の奥地の方ですね。結構ね、やっぱこの細い道路で信号も少ないし、はい、交通量もないし難しいですね、これ。結構距離空けんとね、警戒されてしまうんで。でもあんま空けすぎるとね、はいはいはい、ちょっと曲がられるとどこ行ったかわからなくなるっていうのがね。確かに。あそこから海ほたるから2時間ぐらいですか。そうね、蒸らしたよね。いや、これ田舎道なんで、うん、ちょっと間入られたらガー行かれちゃいますね。ないね。ちょっとこれだけ交通量増えるとね、後ろにつくぐらいじゃないと曲がる。細い道くね。狭いな。何があるんですかね。ねえ。ホテルとかじゃないもんね、もう。もうだってもう。やっちゃってますからね、サービスエリアで。確かに確かに。だけが目的なのね。絶対違います。これ道だいぶ細いですね。そうね。結構対向車来たら危ないぐらいの道ですか？なんか光ってますよ。お店ですか？レストランとかそんな感じ？めちゃくちゃ隠れた名店みたいなところ。って言ってる？急になんかすごいおしゃれですね。海ほたるにいた方々以外に男女がなんかカップルみたいな2人ずつ来た感じ。すごい派手な天気やね、あれ。うん。